見たい。まあいかん。ちょっと待って。くしゃみが、すいません。ちょっと。なんだってデートに行くとこです。セーブしときます。この限りない優しい時間を。ピン。ゼロいのいね、そういえばね。くしゃみ出すか、ありがとう。いつかくしゃみで5点を立てるよ、ありがとう。